大谷翔平、6回まで2失点10奪三振。10桁に乗せた。6回自責1なら上出来か。最低限はやったな。そこにコントロールできてればな、さっきも。お疲れ、あとは打て。怒り浸透な顔やな。念頭やな。ナイスナイス。よくかけた。まあやっぱすごいわ。壊れるで、大丈夫か。ようやっとるわ、大谷って打者が打てば勝ち続けてあげられたのにな。やっぱ打者谷不調だと投谷復調すんな。大谷は投打両方ある程度高いレベルでこなせるからすごいのであって、シャーザーみたいなピッチングを求めたり、トラウトみたいなバッティングを求めるのも間違ってんのよ。今日はホームラン打たなあかんぞ。今のところはリーグ単独トップか。しかしほんとカーブ使わんな。ダルもそうだけど、三振取ればいいと思ってそう。6回自責1なら上出来か。大谷って最後の回めっちゃ三振取るよな。お疲れ様だわ。さあ打つ方で頑張ってくれよ。まだ打てるのが救え。3番打者が打ってれば負けもつかんかったのにな。エースが2桁三振で頑張ってるのに使えんやつや。投谷はまあようやっとる。問題は内谷や。投手に専念したらサイヤング。投谷と内谷は不仲説。高評価とチャンネル登録でやる気が上がります。ぜひよろしくお願いします。こんな動画が見たい、リクエストも気軽にコメントください。